さて、ここはミラベル庭園です。ちょうどペガサスの噴水の前ですね。振り返って上を見るとその姿は昔のミラベル宮殿そのものです。これが今日まで唯一残っている最後のバロック時代のファサードです。これにインスピレーションを受けたのはウォルフ・ディートリヒ・フォン・ライテナウだけではありませんでした。ジュリー・アンドリュースと彼女のカメラチームもこのミラベル宮殿をとても有名にしたのです。映画サウンド・オブ・ミュージックは世界中で上映された作品です。サウンド・オブ・ミュージック大成功の逸話は実に驚くべきものです。主人公はマリアという女性。1938年にノンタール修道院の見習い修道女としてトラップ男爵のもとに送られ、7人の子供たちの家庭教師になります。その後のストーリーはご存知でしょう。舞台はコンピューターもテレビもない時代、歌を歌うことが家族揃っての娯楽だったという当時の様子を示しているようです。マリアは子供たちとコーラスを結成し、コンテストで優勝します。そしてマリアは男爵と恋に落ち、結婚します。幸福もつかの間、ナチスの台頭で一家はアメリカに亡命。しかしアメリカでもまた舞台に立ち、信じられないほど有名になるという話です。ただ映画ではマリア・アウグスタ・フォン・トラップの本当の生涯を忠実に描いているわけではありません。それはやはり脚本化された話の方がよっぽど人気を呼ぶためでしょう。ミュージカルだけでもニューヨークで約1500回、ロンドンのウエストエンドではおよそ2400回も公演され、現在はザルツブルグでも上演されています。映画も素晴らしいのは前述の通りです。ジュリー・アンドリュースとクリストファー・プルマーのスター共演は世界で12億もの観客を動員しました。オスカーで5部門を受賞。映画の興行成績は歴史的ベストセラーリストの第3位で、 E.T. やタイタニックよりも上位のランクです。毎年膨大な数の観光客が実際に映画が撮影された場所で写真を撮ろうとザルツブルクを訪れます。最後に一言、エーデルワイスはオーストリア国家ではありませんので、どうぞご注意ください。